Hello everybody, it's Lazy Days. こんなあったかいのにもう It's Halloween time。 昔ハロウィンって俺の思い出ですごい寒くてさ、衣装も着て寒かったなってよくあったよね。やっぱ衣装着るときさ、あれはあったかいから着るんじゃなくてさ、面白い衣装着てやるじゃん。だからね、でもハロウィンどっかパーティー行くんだったら、格好つける衣装はやめた方がいいですよ。ヴァンパイアみたいのはなぜとふざけたことできなくなるから、衣装はそういうバカげたもの着てれば一応、例えば牛だったりさ、俺なんか白と白いこうポン点々ついてる牛の衣装も着たことあるけどね。俺アメリカってハロウィンパーティーってよくやるんだけど、ハロウィンの前にもパーティーやるときに時々仮装パーティーだって言ってみんな呼ぶんだよ。それで行ったら自分一人しか仮装してないっていう時あるんだよね。そういうのはジョークでアメリカよくやるから気をつけた方がいいよ。10月の後パーティーおいでよって仮装って言ったらお前だけになるからね。ハロウィンっていうのはアメリカでちっちゃい時は子供のパーティーだったんだ。みんな学校で仮装して行ってでパレードしたりね。で今これはゲイの世界から出てきたと思うんだけど、俺もずっと20年サンフランシスコ住んでる時にはハロウィンのパーティーがサンフランシスコで一番大きいパーティーだったのね。もうマジにね、日本だったら東京だったら表参道から原宿まで全部仮装で歩いてるみたいな感じだね。もうみんな道を閉めちゃって、当時90年代なんか30万人来てたからね、仮装して。すごいパーティーパーティーの街になっちゃうんだよね。だから本当いろんな人とこから来てみんな、ね、クラブがたくさんあるからそこで踊ってて、ね、楽しかったですよ。これ毎年フッカーズボールっていうでっかいハロウィンの時期にやるパーティーがあるのね。でフッカーっていう言葉は売春やる人、売春人っていうんだっけ、娼婦ね。なぜかというとアメリカの娼婦の組合がそのパーティーを主催だったのね。主催者なの。面白いのはそこでいろんなアーティストも出るし、その上にサンフランシスコの警察のトップの人がスピーチしたり、もうそういう街を全部、ね、巻き込むパーティーだったんだよ。本当そういうパーティー行くと、ね、さすがアメリカではね、トップハットしかかぶってない人いるしね、もう全部素っ裸で歩いてて帽子しかかぶってないね人もいたり、ね、すごい。そしてハロウィンの時にサンフランシスコでそのパレードなんかやる時なんかもうオートバイでハーレーでトップレスの女の人たちがベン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 って来るんだよね。そのグループがね、ダイクス・オン・バイクスっていうレズビアンのグループなんだけど、すごいたくましかった。みんなハーレーで来るんだよね。いやー、サンフランシスコのハロウィンは面白かったな、ね。そしてじゃあここでがハロウィンの曲一個やろうかな。 OK、きっとアメリカで一番ハロウィンにかかる曲はこれです。ボリス・ピケットっていうね、バービー・ボリス・ピケットかな、モンスター・マッシュっていう曲なんだけど、これは We Do The Mash っていうロックロールの曲だけど、モンスター・マッシュっていうのはハロウィンになるとみんなこれラジオ曲がかけ始めるんだよね。それが1962年、It's called The Monster Mash by Bobby Boris Pickett。He did the mash. He did the monster mash. The monster mash. It was a graveyard smash. ハロウィンでかかる昔の曲だともう一つあって、スクリーミング・ジェイ・ホーキンズっていう人の I Put a Spell on You。これ CCR もカバーしてるんだけど、このオリジナルがすごいね、ちょっと異様な雰囲気でちょっと怖い感じなんでね、ってで。このレコードも本当は普通に歌ってたんだけど、セッションが終わる前にみんなウイスキー飲んでたらみんな酔っ払っちゃって、その酔っ払っちゃったバージョンが一番いいバージョンだから、それでそのバージョンをリリースしたのね。でみんな酔っ払ってんだから歌い方も大げさで酔っちゃってんだけど、でその人の名前ジェイ・ホーキンスだったけど、このレコード出したら叫んでるからスクリーミー・ジェイ・ホーキンスになっちゃったんだ。でもこの曲いいですよ。
I put a spell on you, screaming Jay Hawkins.オッケー、じゃあもっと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 前に行きましょう。これはこのプロデューサーの方も知らないと思うんだけど、ハロウィンの曲でルイス・アームストロングの曲はご存知ですか？ルイ・アームストロング、ルイ・アームストロング、うん、うん、スケルトン・イン・ザ・クローゼット。スケルトン・イン・ザ・クローゼットというのは骸骨が押し入れにいるっていうね。でもこのスケルトン・イン・ザ・クローゼットっていう英語の言葉で、あのみんなに知られたくないものをあの隠してるじゃん、みんな。ほら、それがスケルトン・イン・ザ・クローゼット。お前もたくさんね、クローゼットにスケルトンいるんだから、お前あんまりそんなこと言わない方がいいよっていうね。でみんななんか誰も教えたくないものあるんだから気をつけなさいっていう時に使う言葉なの、スケルトン・イン・ザ・クローゼット。ね、うちのプルーさんもたくさんね、あの外国人いるからさ、ね。Anyway. それがあれですよ、1936年、 Louis Armstrong Skeleton in the Closet。 An old deserted mansion on an old forgotten road。 OK。 おー、70年代のハロウィンのソング、 Werewolves of London、ウォーレン・ゼーガンの曲だけど、面白いんだよね、この曲ヒットしてんだけど、映画も Werewolf of London ってあったんだけど、この曲使ってないんだよね。どっちが先だったのかね。でも本当あの映画も Werewolf of London っていうのはすごくいい映画で、日本でも上映してると思うよ、ね、監督だってあれだもん、あれだもん、監督だよ、監督はあのブルース・ブラザーズの、ジョン・ランディス、俺あの出てるその映画の主人公がアレックスっていう名前なのね。かっこいいね、女の名前アレックスだ。アレクサンドリアっていう名前を短くしてアレックス呼んでたと思う。あれは良かったね。でもこの曲はウォーレン・ゼーガンの78年の Werewolves of London。 あうー、はい、ワンモア。ハロウィンだったらこの曲しかないでしょ。マイケル・ジャクソンの Thriller、ね、この Thriller って曲が82年のアルバム Thriller のタイトル曲だけど、もうすごい、これもジョン・ランディスが監督で、すごいビデオがかっこいいのでね、作ったでしょ。その時に MTV が出たばっかりで、でも MTV は最初マイケル・ジャクソンのこれ書けないって言ったね。あの MTV はロックのチャンネルだからって、そしたらマイケルのレコード会社は、じゃあうちのアーチは全部ダメだって言って、それで MTV はしょうがないからマイケル・ジャクソンを流したら、ビリー・ジーンとスリラー、そしたら MTV が爆発したんだよね。だから最初やりたくないっていうアーティストを出したらすごい売れちゃったね、 MTV っていう。でこのスリラーに出てるのはあのヴィンセント・プライスだっけ、あのホラー映画でよく出てたおじさんが、役者がカミオで出てんだよね。でナレーションも彼なんだ。だからスリラーのナレーションはそのヴィンセント・プライスっていう人 の、 あのお化けの映画の昔のね、そういう映画 の、 あのやっぱり声を やってたり役者だった人だから、その人がナレーションしてんだ。でちょっと映画ではあのビデオではその彼の顔も出てるんだ。 So it's Michael Jackson's Thriller。Anyway, that's it for Halloween songs. Lazy Days, 登録お願いします。ちなみに、ウォーレン・ゼーガンの方が先だね。そうなんだ、映画より。狼男アメリカンは81年だよ。うん。American Werewolf in London だ、映画のタイトル。そうだ、そうだ、そうだ。Yeah, good movie. All right! 最高!登録お願い!